2018年1月12日千葉県幕張メッセで開幕した東京オートサロン。今年創業50年を迎えた RSR のトークショー。 RSR にゆかりが深い2人のスタードライバーが登場した。なんかいけない人みたいですけど大丈夫ですか。そしてプレディ大相撲選手、どうぞ皆さんお聞かせしよう。さあ、そんな2人なんですけども、はい、どうでしょう、その関わりは意識したことがあるんですか、まあ、RSR さんの中でという、それからドリフトシーンの中で、はい、いや自分的にはね、やっぱり走りでもその見てもらって、うん、で評価してもらうって競技なので、本当に上手いドライバーの走りっていうのは外から見てすごく影響されています。でやっぱり常にいい走りのドライバーなので、うん、やっぱりあとね、ライン取りだったりとか動かし方だったりとか、そういうのはもう参考にさせてもらってます。ピムさん、ロシアの話はでもフレット知ってるんですかね。 No, I've seen Hibino doing really well in Russia, and I've actually never been to Russia, even if you know Norway is really close to Russia, but I have some Russian friends, but I've never competed. So it's like, Hibino goes there and beats everyone, so he should just move to Russia and live there and become Russian. まあ実際ノルウェーとロシアっていう北欧っていうカテゴリーにしてしまうと、まあ距離はね、ここから言ったら近いんですけども、ロシアで大活躍してるっていうところで行くんであれば、もう今後ずっとロシアでやってもらって構わないと、もうずっと住んでくださいっていうぐらいの規模になっちゃうんですよ。それが神だっていうんであればそうでしょうね。ある意味ね、はい。意外とシリーズ的には一緒に関わると日比野さんに持ってかれそうなところがあるから、ロシアでやっててくれと、そんな意味なんでしょうかきっとね。But I have to say your Supra that you drive in Russia is super cool, and I'm a big Supra fan, and you just look at home in that car. It looks like you and the car is one. So out of all the cars you drive, that's maybe my favorite to watch you drift the Supra. まあ、そういった冗談を踏まえてちょっと言いましたけど、まあ、実際ね、まあ、ここで共通の場合としては80スープラをね、はい、乗って活躍されたと。で実際僕も80スープラに関してはやっぱりその特化したものがあるんで、そこはねやっぱりもう素晴らしい、やっぱり選手だったり車両だったりっていう意味では、はい、どんどんねスープラっていうのをもっともっと打ち出していきたい、そういうふうなところをやっぱ考えてます。スープラ色っていうのはやっぱりこう、なかなか消えていかないですね。いい車ですね。不変ですよね、はい、そうなんですね。さっきもちょっと話題には出たんですけども、はい、フレッドはノルウェーのドライバー、出身なんですけども、はい、ノルウェーって言ってどうしてもラリーという話が出てくるんですけど、そうですね、実はそうじゃないというのは知ってました。ラリードライバーじゃない、ラリーには行かなかったドリフトを選んだ、選んだ、はいはいはい、まあ、いろいろそのお金のこともあったんですけども、そのお互いそのドリフトドライバーになるきっかけだったりとか、今そうしてることに対してのなんだろう気持ちってのは、どんなドリフトドライバーって何なんだろうっていうところはどうですかね、日比野さん。いや、もう僕らがドリフト始めた時にはドリフトでそのお仕事にできるなんて思ってなかった時代、もう本当に好きだからやってる、時間があるから走るっていう、だけどその、まあ、もちろん D1 グランプリっていうのが始まってからスポンサーがいないと走れないとかっていう風になってきたんで、すごく一生懸命に周りにお願いしながら走る環境を作って、でようやく、ね、賞金も上がってきたりとかっていう流れがあり、で世界で、まあ、D1 が、ね、アメリカ行ったりとか、はい、ドリフト競技っていうのが世界にいろいろとこう立ち上がって、ようやくなんか世界中でドリフト競技が認められてきてっていう部分で、すごく一生懸命、走りたいって決めて、もうどうだろう、もう5年、10年、10年ぐらい走り続けてますよね。やっぱ一緒にこう駆け上がって階段を作ってきたようなところ、はい、まあ、その前の段階では、ね、オリオさんたちがいるんでしょうけども、はい、その後に階段を駆け上がってきたという、はい、うん、それをまあ見てたフレッドということになると思うんですよね。 You know, drifting is so many things. There's competition drifting, there's the style portion of drifting, and just like you guys are talking about, Urido has a very distinct style, Hibino has a totally, opposite style of that. So it's cool to see all these different ways of making drifting happen. But I think Hibino is probably more aggressive in his snaps, and he has like, Urido is more of maybe an entertainer and a character.
right? Where Hibino is a much more driven driver, where he really wants to be super aggressive. So I think the ultimate Japanese showman would be if Hibino and Naruto had a baby. まあ、自分が考えるドリフトっていうものに対する、まあ、熱意以外のものにしてもモータースポーツのカテゴリーにしてもやっぱりドリフトのスタイルはそれぞれのキャラクター性格が出るっていうところがあってもちろんモータースポーツでありエンターテインメントなんでオリドさんのようなオリドリューって言われるスタイルは危険かつエキサイトメントなシーンを生み出してくれるとそれに比べるとヒミノさんは的確にアグレッシブに攻めて攻めすぎたりもするけども的確な判断でミスなく走れるようなやっぱ僕もそっちの方がやっぱり共感できるポイントであるっていうのは間違いないと思います、まあ、その結果、まああの生まれてきたようなもんだよねっていうことですよね僕みたいなスタイルがというところですね、うん、さあそんな中ですが日比野さんは、まあ、今シーズンその、はい、さっきの、ね、S2000 という車で、はい E1 の方で行きましたが、はい、今シーズンはどんな展開になっていたんですか、まあ、あの車が、はい完璧にできてないんで、はい、あれをもう少しうまいこと乗れるように、はいはい、あの乗りやすいように変えていって1年間戦えて結果出せればいいなって、まあ、つくばでは単走で優勝したけれどもというところがやっぱり、はい、あれはね、悔しいものが残ってる本当にあれ1本だけでしたね満足いって走って、ねはい、なので、まあ、今シーズンそれを熟成させてそうです、ね、またまたこの RSR さんの足とともにですね、はいはいちょっとね、あの終わる寸前にちょっと仕様変更してもらって、はい、それがすごく良くなったんですよそうちょっと頼もしいですね、はい、そしたらまたねそのね、兆し見えたんで、うんはい、あとはもう本当にちょっとね、時間かけてしっかり走らせれたらいいなと思ってます、うんはいはい、そしてブレッドはこれが去年の仕様の車ですはい、はい、これがカローラのこれ IM っていう、ね、車になるんですよねこんなですはい。おいそうなんですこれで惜しくもシリーズ2位となったわけですがなんででも去年のシリーズチャンピオンは USA シリーズ、はい、ルーキードライバーだったんですよ、yes. ジェームス・ディーン1ジェームス・ディーンって言うんですよまた名前はすごいねすごいですよジェームス・ディーンルーキードライバーが昨年の USA シリーズのチャンピオンだすごい But the cool thing about the Corolla is that it's such a different drift car so a lot of people didn't expect that car to do well、mm-hmm. so when we ended up getting our first winwin in the second round of Formula Drift, a lot of people were like, oh really, you guys can make that mommy car work. So that was probably the highlight of the season, getting that five-door, you know, grocery getter to actually work on track. ドリフト界で選ばれる車のベース車両っていうのは、まあ、基本 FR の車両っていうのが一番やっぱり手っ取り早いっていう言い方をするとあれなんですけど、車両製作していく上では一番やっぱりメインに重視される車に対して僕のは毎回ね FF だったりとかこれも FF なんですよねお母さんの買い物仕様の5ドアのハッチだったりっていうのでやるとだからお客様が見に来てくれるときにこの車でできんのっていうようなね発想になるっていうことが多々あります、でもそれでもやっていってやっていく価値っていうのを今すごい楽しんでるんですっていうのは本当にねつくづく思いますね、ねえそうなんです、まあ、まだ言えないんですが来シーズンはまたねマシンが変わるそうなんですよ。ああ、そうですか。そうなんです。まだね、皆さんにはちょっと言えないところがあるんですが、ね。ニューカー。Maybe, maybe minivan. Maybe, maybe. ヒントだね、ヒント、ヒント。Yeah. I could tell you, but then I'd have to kill you, and I don't want to kill you. ね、それはそれでまた楽しみなところですよね。はい。はいさあそんなお二人です、まあ、最後ね今シーズンの目標ちょっといいですか、はい、一言さっきの話つながりますが、はい、そうですね、まあ、D1 グランプリ出るのはまあ確定なので、はい1回だけとりあえず2回単走は取りたいですまあでもそうも言わずに、はい、もうしっかりと優勝を追走でもね、まあ、乗れるなれば追走もまあそこそこいけると思うんですけど、はい、まだその兆しがまだまだ自分一人で走るのはできると思うんですよ、うんうん、だけど人に合わせるぐらいまでまだコントロール幅がないかなっていう印象はあります、うん、でもね、日比野さん的にやっぱり強肩とも言われた、はいね、男ですから、はい、がっつりその追走の素晴らしいシーンを見せてほしいな、はい、なんとか頑張りたいと思いますね、はい、はいさあそしてフレッドは今シーズン新しい車になって Yeah, so with the new car, it's hard to predict how well it's going to work. So the ambition is to make it work as good as possible from the get-go.
hopefully we can get back on the podium, but it's getting tougher and tougher. So the ambition is to grow as a driver, become a better driver. I'm doing a lot of practice this winter, and then hopefully come out and do well in the new year. But I have a lot of respect for the competition and our, and the series and everything. So it will be very tough. まあ、2018年のシーズンもまた新しい車両に変わるっていうところで車だけではなくてまあ自分磨きだったりとかテクニックをもう一度ね見直した上での戦いをしてまあ表彰台をもらうっていうところはまあ絶対的にまあ譲りたくないっていう精神でやっていきたいとだから常にレースマイレースに対してのモチベーションをキープしながらやっていけたらなっていうのはやっぱりいつも思ってることなんで今年もそれでいきたいと思って